それではね、早速なんですけれども、この結構ね、まあ、この僕は仕事の帰りに、ダイソーにね寄って、まあ、なんかこう動画で使えるそんなものないかなと思って、こういろいろ見て回ってまして、でこのスライムね、これをこうカゴに入れて、まあ、他にもいろいろ見てたわけなんですけれども、恥ずかしかったですよね。このキラキラパール韓国スライム、いやちょっとこう音が少しうるさいかなと思うんですけれども、これどこから開けるんだろうな、果たしてこれどこから開けるんでしょうね。ハサミがないと開きそうになかったので、ハサミを持って、触るのもかなり久しぶりではあります。はい、こういうものプラスチック、ちょっとこうボヨンボヨンボヨンと跳ね返ってくるような、スライム特有のこう弾力みたいな、ちょっとこのこういうところをもうちょっとどこがいいんだろうな、あんまりここでいいか、よいしょ、ここ開けるときに、わあすごいスライムの遊び方も特にないのか、うわ、うわ、なるほど。でもなんでこれも別に動かないと思うんですけど、こうなってしまったらね、中はなんでこんなにもこっちに寄っているのか、不思議ですね。結構すごいスライムスライムは詳しくないのであれなんですけど、結構柔らかい気がしますね。でこの中にこうビーズが入ってて、それがこう、こうパチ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 言うんですけども、で今ね思い出したんですけども、昔ねこのスライムをね、同じようなマイクになんかこうつけて、なんかこうグニョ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 ってやったらなんかこう取れなくなって。
外とくっついてくる。なんかもうちょっとパチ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 ってこう音が鳴るのかなと思ったら、そんなことない。こうニュニュってこうところでみたいにこう切れますね。あの子伸びるときは伸びると。昔小学生の頃とか、なんかこうやって。遊ぶときに、あ、ここにいました。中に入れ込んで、でもまああんまりこうスライム自体はボロボロにならないのでいいかもしれないですね。これをちょっと一個ずつ取ってみましょうか。これ全部取ってたらちょっと作戦は中断しましょう。でもまあバチバチなってるのはこのスライムの中でこうビーズ同士がこう当たってこうなってるのか、まあ、にしてもこのビーズの量がスライム君がこうひっつけてられる量の限界をこう遠に越しているのではないかと思うんですけども、なんか実際のところこうやって出さずにこの中でこうこうやってこうやってやろうか、こう
切れますね。でもビーズが入ってるので、なんかこうビーズのところをこう切っちゃうと、こういきますよ、こうサクッとサクッと、見えてるかな、こうサクッとこうサクッと、おおすごい切れますね。マジで切れるか。なんか他にどうやったらいい音が、こうハサミでこうブスブス、スプーンみたいな、あ、ほら見てください、こうやってるとこうゆっくり落ちてくるのがお分かりいただけますでしょうか。こう練り込んで、こう練り込んで、練り込んで、練り込んでね、こうよいしょと外側から、まるで皆さんこれこう作ってるように見えますか。いきますよ。まず最初は平べったいところからこう、こう周りをこう通って、こう、あ、もう分かる人は分かりそうですね。こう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 、こうしてこう、こう内側にこうして、おいおいっと、こうおいっと、はい、おいっと、ほらまるで何かをこう作っているように見えますよね。ほらだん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 形が周りに見えてきましたね。そう、たこ焼きだよね。おいおいおいっつって、ほらほらなのかわかんないけど、これすっごい、うわすごい、すごい伸びるようになった気がしますけど、皆
からスライムが取れてくれるという技なんですよ。さあ少し最後にこれで形を整えて、結局最後指でやるんかいっつって整えて、はい、遊んだ後はしっかり蓋に閉めて片付けまでしっかりしましょう。はい、今日はこんな感じで、まあ、急に、参戦となったハサミと主役のスライム、なんだっけ名前韓国スライム、キラキラパール韓国スライムと思わぬ登場となったこのステンレスの綿棒で動画を撮ってみました。いかがでしたでしょうか。はい、でまあこの子はね、まあ、今日メインじゃなかったんですけども、まあ、このステンレスの耳かきともう一個木の耳かきも準備してあるので、またそっちの動画も、後日撮ろうと思います。はい、じゃあ今日はこんな感じでね、最後まで動画見てくださってありがとうございました。この動画が少しでもいいなと思ってくださった方は高評価、チャンネル登録と通知音もよろしくお願いします。それではまた次回の動画配信でお会いしましょう。